真相報道神記者。フェンタニルを超える変種麻薬トランク。この動画は過去の動画に最新情報を追加するものです。過去の動画はこの動画の後半につなげて一本の動画にしておきますので、お時間がある方は続けてご覧ください。死の麻薬と呼ばれ、アメリカで猛威を振るっていたフェンタニルという麻薬。2021年のアメリカにおいて薬物の過剰摂取で10万7622人が死亡し、その3分の2がフェンタニルによる死亡でした。アメリカでは7分に1人がフェンタニルで命を落とし、18歳から49歳までの死亡原因の1位がフェンタニル中毒だとお伝えしてきました。2023年現在でも状況は日々刻々と悪化し続けています。フェンタニルは医療用として用いれば大変有用な薬です。これがどんな薬でどこから流通しているのかなど、詳しくはこの動画の後半につけている以前の動画をご覧いただきたいのですが、ご覧のようにアメリカの都市に急速に広まったこの医療目的ではないフェンタニルによって、フィラデルフィア、ニューヨーク、サンフランシスコなどかつて美しかった都市はゾンビ映画のワンシーンのような光景が広がっています。アメリカに壊滅的な影響を及ぼし続けているフェンタニル。しかしそれにとどまらず、この麻薬は新しい進化を遂げ、被害は想像を絶するフェーズへと移行し始めています。ただゆらゆらと徘徊し止まっていただけだったはずのゾンビたちの体には現在穴が開き、膿が発生し、体中が壊死し始めています。その元凶となる変種麻薬、それがトランクです。トランクとはオピオイド系と呼ばれる鎮痛剤、いわゆるアヘン系鎮痛剤であるフェンタニル。モルヒネの100倍、ヘロインの50倍とも言われる強さを誇るフェンタニルですが、依存性も高く耐性もついてしまうため、中毒者たちはより強力で持続時間の長いものを求めてきました。そこで彼らがたどり着いたのは薬の混合。目をつけたのはキシラジン。キシラジンは動物用として FDA に認可されている鎮静薬です。アルファ2受容体作動薬と呼ばれる鎮静薬で、動物を落ち着かせたり眠くさせたりする効果があります。強い中枢神経系の抑制効果があるため、多く服用すると呼吸と心拍数の鈍化、低体温症などの症状が現れます。人ではない牛や馬などの大きい動物に使用されることが多いのが特徴です。もちろん人間に対して使用することは認可されていません。このキシラジンはフェンタニルに混ぜると、フェンタニルの効果を2倍ほど長く持続させるようになるようです。このキシラジンとフェンタニルを混ぜたものがトランクと呼ばれる変種麻薬です。トランクは過度の眠気や呼吸抑制、低血圧などの症状を引き起こしますが、常用すると他の症状が現れます。キシラジンが血管を強く収縮させることにより、まず小さな青あざや黒い点が皮膚に出現します。しばらくするとあざの周辺組織が壊死していきます。傷は広がり、骨が見えるほどになるケースも珍しくありません。こうして体の一部を切断せざるを得ないほどに悪化していくようです。医療関係者たちはこの様子を皮膚の内側から外側に向けて何かにかじられていくようだと述べています。キシラジンにはキシラジン自体における独自の中毒性もあり、フェンタニルと合わせて考えると計り知れないものがあります。闇から流通するフェンタニルには何が含まれているのかわからないと以前の動画でお伝えしましたが、まさに2022年に押収されたフェンタニルのうち、粉末には 23%、錠剤には 7% がこのキシラジンを含むトランクだったことが報告されています。実際にフェンタニルだと思って服用していた人々でも、知らない間に体中がボロボロになって初めて何か別のものが含まれていることに気がつく人が多くいるようです。これを受け、国家薬物取締政策局は2023年4月に新たな脅威に指定。5月にはイギリスでも死者が出始めています。
このトランクキシラジンには現状効果的な拮抗薬がないことも問題となっています。フェンタニルの過剰摂取に対してはナロキソンという成分が効果があります。フェンタニルは過剰に服用すると呼吸が遅くなり呼吸停止で亡くなることが多いのですが、ナロキソンによって正常な呼吸に回復させることができます。しかしキシラジンにはナロキソンでは対抗できず、禁断症状などに対しても適切な治療法が確立されていません。そのため現在はアメリカは国家予算を投じてキシラジンに対する薬物テストやデータの収集、治療法の開発を行っていく方針を発表しました。一方、ニューヨークの特別麻薬検察官もこのように話しています。キシラジンは規制対象となっている薬物ではないため、当局は取り締まることができない。たとえ大量のキシラジンを所持しているのを見つけたとしても、誰かを訴追することはできないのが現状だ。しかしバイデン政権はフェンタニルの密売を支援するためのキシラジンの製造、輸入、輸出、販売、流通させたものを訴追する可能性がある手段も検討する予定であることを6月に発表しているため、何らかの進展があるかもしれません。ですが、検討する予定という岸田さんみたいな発表の仕方は気になりますがね。トランクの元となるフェンタニルとキシラジンの流通経路ですが、フェンタニルは前回の動画でお話しした通りです。キシラジンの供給源に関しては現在中国、そしておそらくメキシコ、インド、ロシアから来ていると考えられていますが、獣医師に販売している一部の国内メーカーからも供給されている可能性があるようです。いずれにしてもキシラジンという恐ろしいものが混ざっている可能性があるフェンタニル。お薬はいかなる場合でも売人からではなく医療機関などから処方してもらうこと、市販薬も用法用量を守ること、そして何度も申し上げますが、麻薬はダメ、絶対。皆さんはフェンタニルっていう麻薬をご存知でしょうか。そしてそれが新しい世界大戦の引き金になるかもしれないということもご存知ですか。さらに盛りだくさんなことに、今からお話しする内容が日本でも道端でお札を拾ったらあなたは死ぬかもしれないというお話につながっていきます。まるで風が吹けば桶屋が儲かるというような因果ですが、どういうことなのか一緒に紐解いていきましょう。さて、今ご覧いただいているこの映像は決して CG なんかではなく、今のアメリカの姿です。まるで徘徊するゾンビ。この数年でフィラデルフィア、カリフォルニアなど一部の地域がこのような状態になってしまいました。僕が一時期いたサンフランシスコの街も今やこんな通りが激増し、もはや見る影もないようです。この状況を引き起こしているのがフェンタニル。もともと医療用麻薬であり、モルヒネの50倍から100倍の強さを持つ鎮痛剤。オピオイドという麻薬性鎮痛薬の総称があり、その中にモルヒネやフェンタニルが分類されます。フェンタニルは1959年にベルギーの大手製薬会社ヤンセン・ファーマスーティカの創立者であるポール・ヤンセンにより末期がんの苦痛を緩和するために開発された麻酔用鎮痛剤です。ヤンセンファーマはジョンソン&ジョンソングループの医薬品部門として知っている方もいるかもしれません。フェンタニルは2015年には世界的に 1600kg も使用され、 WHO はフェンタニルを必需医薬品として認定しています。その 1600kg がどれほどの量なのかは後でお話ししましょう。なぜフェンタニルは中毒に陥ってしまうのか。フェンタニル自体はとても有用であって、強い痛みに対して処方された場合だけ見れば中毒になるのは稀なケースです。では普通の人が使うとどうなるか。普通の人がフェンタニルを摂取すると強烈な高揚感と強い幸福感を経験するようです。不安や心配は消え、快感に包まれる一方、体はだるくなります。でも実は問題はこの快感ではなく、その後に来る禁断症状です。フェンタニルの禁断症状はとても苦痛で、種類もあまた存在します。イライラ、不快感、吐き気、嘔吐、下痢、筋肉痛、発汗、鼻水、悪寒、鳥肌、めまい、眠気、痙攣、うつ病、痛みにより敏感になるなど症状は数えきれません。ですがまたフェンタニルを摂取すれば全ての痛みがなくなるようです。つまり快楽に溺れるのではなく、尋常ではない禁断症状がフェンタニル中毒から抜け出せない理由だとされています。
アメリカでは2021年、薬物の過剰摂取で10万7622人が死亡し、その3分の2がフェンタニルによる死亡でした。その結果、現在のアメリカでは7分に1人がフェンタニルで命を落としていて、18歳から49歳までの死亡原因の第1位はフェンタニル中毒です。だいぶやばいですね。なぜフェンタニルはそこまで多くの人を中毒死させてしまうのか。まずフェンタニルの強さを見てみましょう。シンプルに説明すると、致死量はわずか 2mg から 3mg。 この画像を見ればどれほどの量なのかお分かりになるでしょう。左が同じオピオイド系鎮痛薬であるヘロインの致死量 30mg、 右がフェンタニルの致死量 3mg です。非常に強い毒性を持っていると言えますね。アメリカの人気歌手だったプリンスも2016年フェンタニルの過剰摂取で亡くなりました。一応少しだけ最新の余談をお伝えしておきますと、過剰摂取した際に解毒薬として作用する点鼻スプレーについて現在 FDA が優先審査を行っており、2023年4月下旬までに審査が完了する見込みとなっています。審査が予定通り終了した場合には2024年にも処方箋なしで購入することが可能となる見込みとなっております。つまりフェンタニルを含むオピオイド関連の中毒死者数の減少も期待されているということです。さて、お話を戻して今度はフェンタニルの入手経路について考えてみましょう。麻薬の売人と病院です。麻薬の売人にとっては客の中毒度が高いほど儲けになります。そしてフェンタニルは依存性が高いため、他の麻薬に少しずつ織り交ぜて売り払います。例えば先ほど比較したヘロインもそうですし、覚醒剤やコカイン、メタンフェタミンなどもそうです。そうしてまたすぐに欲しくなるように仕向けます。儲けを大きくするために得体の知れない安い成分もよく使用します。そんな連中ですから厳密な製造なんか誰もしてません。なので違法製造されたものの成分量は基本的に正確に測られたものなどありません。実際に2022年9月に押収されたフェンタニルの錠剤1万5000錠のうち、その 40%、 およそ6000錠にそれぞれ致死量が含まれていました。まさに殺人兵器です。しかも何が混ざっているのかわからないっていう怖さが追い打ちをかけます。これも実際なケースで、致死量の1000分の1の量のフェンタニルでも死亡したケースがありました。他の薬物と混ざっていたからです。一方、アメリカの病院でも2000年頃からフェンタニルは問題を起こしてきました。すでに特許が切れているフェンタニルは様々な製薬会社が安価で作ることができ、規制も緩かったため、製薬会社は医師たちへ熱心なロビー活動を行いました。危険性についてはほとんど警告をしないまま。その結果、本来はかなり強い痛みを抑えるためのフェンタニルは弱い痛みでも鎮痛目的でどんどんと処方され、依存症の患者を爆発的に増やすことになりました。そして依存症に陥った彼らはより安く、より強いものを求め、流れ着くのは違法で製造・販売する売人たち。このように病院に行っても安易に処方され、外で買うのも簡単な上安い。フェンタニルはこうしてアメリカを飲み込んでしまいました。フェンタニルによるテロ。ここまで聞いて自分は薬物に手を出さないから大丈夫だと思っているあなたも、明日普通にフェンタニルで死ぬかもしれません。2022年7月、1ドル札を拾ってショック状態になり全身麻痺に陥る人々がいました。拾った場所はマクドナルドやガソリンスタンド、そして路上。彼らは拾ってすぐに気を失ったり呼吸ができない状態に陥りました。そう、その紙幣にはフェンタニルが混入した薬物が付着しており、中毒を引き起こしたんです。考えてみてください。致死量 2mg とか 3mg です。このようにフェンタニルを使用すれば簡単にテロを起こしてしまえる可能性があるんです。またフェンタニルはお菓子のような形状で流通しているケースが非常に増えています。若者を依存させることで長期的に儲かるような新しい顧客を育てようとしてるんです。こんな見た目ですから、友達からお菓子だよって渡されれば普通に食べてしまうでしょう。あなたの子供だってそうです。またこれらはすでに日本や隣の韓国でも蔓延し始めています。体にいいサプリメントだって言って友達がくれたカプセルを飲んだらおかしくなり、フェンタニルが含まれていたっていう事例も出始めています。あなたがいくら気をつけようと、例えば玄関のドアノブに塗られていたらどうしますか？フェンタニルと戦争。ここからはどうしてフェンタニルが世界的な大戦を引き起こす可能性を持っているのかをお話ししましょう。
アメリカの麻薬取締局によれば、昨年2022年に押収されたフェンタニルは粉末で 4.5 トン以上、錠剤で5060万錠に上りました。これは3億7900万人分の致死量に相当します。そう、およそ3億3000万人というアメリカ人全員の命を奪うのに十分な量です。これは一体何を意味するのか、誰がこんな状況を作り出しているのか。フェンタニルの別名はチャイナホワイト。もうわかりますよね。現在のアメリカで蔓延しているフェンタニルの直接の生産者は国境を接するメキシコの麻薬マフィアだとされていますが、その原料を一元的に供給しているのは中国の化学企業です。原料をメキシコに輸出し、マフィアが既存の麻薬密売ルートを通じてアメリカに運び込むという構図になっています。原料の一大生産地は武漢。2020年初頭に武漢市で新型の流行病のパンデミックが起きると供給が激減し、アメリカのフェンタニルの価格が高騰したこともありました。中国企業とメキシコのマフィアは中国系ネット銀行を利用して仮想通貨などで代金のやり取りを行っているため、フェンタニル流入の追跡は容易ではありません。アメリカの前政権であるトランプは2018年から中国政府に対しフェンタニルのアメリカへの輸出を規制するように呼びかけを強め、中国政府もアメリカとの貿易摩擦の緩和を狙って2019年からフェンタニルの輸出規制を強化しました。現在はメキシコ経由で流通しているフェンタニルですが、この働きかけまでは大半が中国から直接アメリカに輸出されており、この交渉のおかげで中国からの直接の輸出はかなり絞られることになりました。ですがバイデン政権の圧力強化に不満を募らせる中国政府は、その報復として強化していたフェンタニルに関する輸出規制を緩めてしまいました。アメリカがウイグルでの虐殺や人権弾圧、強制労働、台湾への軍事的圧力を非難するたびに比例してアメリカでのフェンタニルの流通量が急増するパターンが相次いでいます。特に中国側の動きが顕著だったのは2022年8月に当時連邦下院議長だったペロ氏が台湾を電撃訪問した直後、これによって中国政府はフェンタニル規制関連の交渉窓口を閉鎖してしまいました。アメリカからの度重なる抗議に対して中国の外交部は、アメリカ人による過度の薬物依存が問題だ、なんで中国のせいにするのかわからないと発言しています。それは確かに一理ありますね。いずれにしても忘れてはいけないのは、フェンタニルは有用な麻酔薬でありながら簡単に人を殺すこともできる毒薬でもあるということ。そして狙った国の人々の生活に影響を与え、殺すことすらできる可能性があること。それはもはや明確な攻撃と捉えてもいいかと思います。麻薬と戦争は昔からつながりが深く、アヘン戦争があったり、メキシコ麻薬戦争、1970年にはアメリカのニクソン大統領がアメリカの最大の敵である麻薬という発言もありました。2014年の米国国防白書には、中国からの薬物戦や文化戦など従来の攻撃方法ではない戦略が明記されています。もちろんフェンタニルだけが戦争のトリガーではありません。現在アメリカと中国は経済面、金融面、軍事面などあらゆる面で制裁合戦を繰り返し、一触即発の状態です。日本にも飛んできていて、太郎がスルーした中国のスパイ気球問題もアメリカはわざわざ最新鋭の F-22 戦闘機で撃墜しました。加えて2月2日には社会主義糾弾決議を下院ですでに可決しており、これは中国共産党では神のように崇拝されている毛沢東やロシアなどの社会主義的な指導者たちを名指しで歴史上の悪の権化、人類の敵とするような内容となっています。毛沢東なんかは日本でも県の知事とかなんか崇拝してますし、他にも完全に買収が終わっているであろうヤバい知事や政治家はたくさんいますが、マスコミが必死に押すので有権者には伝わっておらず、赤い国からの侵略は着実に進んでいると言えるでしょう。とにかく時間があればまとめますが、米英と中国の制裁合戦はほとんど戦時中と言ってもいいレベルになってきました。まさに戦前といった状況であることは、日本のカスゴミじゃなくてマスゴミは一切報道していません。めちゃくちゃな主張を押し通し、多民族を根絶してでも世界一の大国として覇権を取りたい中国と共産党、儲けるためにいつでもどこでも戦争する口実を探しているアメリカの民主党やイギリスの一部、そことはまた別の目線で暗躍しているグローバリストたち。現実に情報戦はすでに始まっています。
これは信じるか信じないかではなく、現在進行形の確定的なお話です。あなたの家族、友達、楽しかった日常はあっけなく奪われます。平和な日本はもうありません。生き残れるのか、それともそんなわけがないと高をくくって全てを奪われるかは僕たち次第です。皆さんはどう考えますか？とにかくダメ、絶対。どうもありがとう。このチャンネルでは人類や人体に関する情報や興味深い研究について取り上げています。面白かった人は高評価とチャンネル登録をお願いします。コメントも待ってますよ。待ってますよ。それではまた。